のいい夏だ。岡部さん、ありがとうございました。また無事はい、来月来ます。ありがとうございました。お世話になりました。いってらっしゃい。赤狩りしたけど思ったより汚れなかった。あ、確かに靴きれい。いってらっしゃい。久しぶり。日焼けめっちゃしてるじゃん。終わらせて遊びに行くぞ。おう。姉吉。
なんだあいつ。